もうジェンティースリオワンです。あのね、北浦和で最後一応ツアーのファイナル当時のやった時に、でまあ大阪でやってないから荒木に、なファイナルをどうするっつったら、荒木があの俺らにファイナルないやろって言ったんですよ。ダダスベリア。バンドマンの皆さん、バンドマンの皆さん、そうやって言えるバンドを見つけてください。お客さんもそういう人間をと付き合うようにしてください。ラストかっこいい。おっしゃ。ナフトのためブロック行こうか。
バンドやってたらモチベーションってなかなか不思議となくなってくるもんなんですよ。うん、現時点ではどれどれいいこと言おうとしたのに、また今日いいこと思うと抱えちゃうのに、見えんここにガッツリつまるあの来月10日、そう、来月13日あのソシオっていうライブハウスでライブあるんで、また来てください。
で個人的に2月10日イレブンファーマーズっていうバンドがいるんですけど、そこのボーカルの人の誕生日のイベントに呼ばれて、俺一人で弾き語りします。ちょっと見たい。あのね、ちょっとだけヒント言うとしたら、アコギでショートチューン40曲ぐらいやると思います。触りだけちょっと。大丈夫。すごいな。ホンマっすか。先月バレンタインデー梅田駅でシルクさんを見ました。これで1曲です。こんなを40個やります。めちゃくちゃやな。2月10日新カメラですよ。来てください。